岩谷のタフマリジュニア凄さ3つ解説します。今日はセブンの鍋焼きうどんです。凄さ1つ目、このキャンプに似合うカーキ色、武骨さがたまんねえ。2つ目、風防のおかげで高い火力。3つ目、10キロにも耐えられる耐荷重。マジで最高。